見て。はい、カメラ倒れないように頑丈にしといたよ。待って。やばい。汁をよく。じゃあ麺をあげようか。麺あげた方がいい。ちょっとこや。つまみどこや。
どごちそうじゃないの。ねえママ、これキャンプだったらよかったの。ちょっと待って。これは。あら。なんかペペロンチーノ無印良品。そうそう。こっちはだから